暑い。ペピです。今回はママでも綺麗になりたい。私ニュージーランドに住んでるんですが、ここで松エクをしたお話をしたいと思います。今年の2月、3月、今年の3月くらいからずっと松エクをしたくて、近くにいい松エクの専門のお店を見つけたので、松エクすることにしました。4週間に1回または5週に1回のペースでやっていたんですが、なんと8月頃、もっと垂れ目にしたいから外側をもうちょっと長くして、でカールの抑えめなものをしてくださいって注文したところ、まつげがありませんと言われました。え、まつげないんですかって言ったら、美容液とかを塗ってくれないとまつげはどんどん少なくなるし短くなりますと言われて、でその時から慌ててまつげ美容液を塗るようになったんです。液がこれリバイタラッシュで、まつげ今こんな状態です。ん、あ、どっちを向くの、こういう感じ見えてる、あ、ど、あ、は、鼻が、あ、はい。ちょっとシワ。シワ見えない感じで、見えなくなる。あと全然シワ、シワが、こっち側。こっち側なんで見えないの？カメラの関係？やばい。近いの厳しい。こんなくらい？これでも2倍くらい。それなので、まあとりあえず今はちょっとまつエク、まつげエクステをお休みして、お休みしてまつげ、自分のまつげがどのくらい長くなるのか、これでちょっと様子を見ていこうと思ってます。ただ目の、夜寝るときにパッパッとつけて寝るんですけど、その間に涙みたいな、そんな感じでこう下に流れてって、この下の産毛が濃くなっちゃったなんかちょっと黒ずんでる感じがあるみたいな、まあ剃っちゃえば大丈夫なんですけど、そういうのも今ちょっと感じています。なのでまつエクをする人は注意、美容液をまつエクをしてる上のまつげから美容液を塗って、まつげがなくならないように、まつげがなくならないようにしましょう。でもやっぱまだ短いな。うん、風が。ということで、暑いな、今日は。次回は、なんと、眉毛、アートメイクします。イエーイ！ずっとやりたかったんですけど。ビフォーアフターも見せないとね、恥ずかしいけど。あ、おかえり。またね。